マギウスジェットスラスタ起動、積層配置から展開、吸気圧縮開始。しのいでもらわなくてはなりませんけど。それなら心配ない。我が方にはエドガーという心強い盾がある。なんて防御力だ。そして私のグエールが敵を切り裂く。力は奴の方が上か。ライトニングフレイル、リドラ、盾を離せ。やるな。完全に先手を取られたか。まずは銀王騎士団が優勢か。しかし肝心のエルネスティの動きが止まったな。いかなる仕掛けか知らんが、消費するマナの量も尋常ではあるまい。さてさて、ある程度覚悟はしてましたが、マナの残量が一気に2割を切るとは。しばらくは期待を休ませてマナの回復を優先します。騎士団の機体の方がパワーはありそうだが、操作性は我がダースの方が。さすがは何しようアルバン、一筋縄ではいかないか。暴れ馬のような機体を操るのはさぞかし神経を使うことだろう。すなわち時が経てば経つほどナイトランナーの気力は奪われてゆく。ラボの作りし手堅い機体に対して銀王騎士団の荒削りな機体、馬に例えるなら春芽対寒馬といったところか。さて勝利の果実を手にするのはどちらかの。アディ、もう一回突撃を仕掛ける。了解。ミリアン来るぞ。分かってる。残りのマナを全てぶつけてやる。マナがもう持たない。あと一息だというのに。エドラ、こいつの動きは鈍っている。今だ。心折れた。皆さん、僕のことを忘れないでくださいね。同じ手は通じんぞ。同じではありません。本気を出させてもらいますよ。
シルエットナイトの動きだというのか。チェックメイトです。見せてもらった。そしてナイトランナーたちよ、見事な戦いぶりである。あいつ名前は何と言ったか。確かエルネスティ・エチェバルリアと。マナ切れさえなければ危うかった。次は同じ機体で戦いたいものだな。いえ、負けたのは機体のせいではありません。私の未熟さゆえです。あのいいが、騎士の称賛は素直に受け取っておくものだ。ありがとうございます。シルヘルやれやれ、引き分けだ。まだまだ課題が山積みです。2機撃破。ええ、お見事です。2人ともエルネスティ・エチェバルリア。なんとか死んだ。誰？さあ、ラボのナイト・スミスのようだね。あのジンバ型はどうやって動かしている？四本足の連携は？あんな巨体がなぜ動く？どんな秘密を隠してる？教えろ。はあ、はあ、よくぞ聞いてくれました。実はにはエーテルリアクター2機搭載してまして。2機？なんと、確かにそれならば、あの青い機体の爆発的な軌道のからくりはなんだ。白い機体から射出された金属の塊は、トイボックスの高機動の機構はマギウスジェットスラスターと申しまして、ライトニングフレイルについてはベースとなった機構を備えるシルエットギアをラボにお送りします。おお、それはありがたい。それにしても、すっげえ盛り上がってんよ。あちらさんも団長と五同類ってわけか。無類のシルエットナイト好きっていうね。どうやら陛下の目論見通りになったようですね。エルネスティの作るものは革新的ではあるが、荒削りに過ぎる。いかなる原石も磨かねばその進化を発揮できぬからな。その研磨役を我々ラボにお望みなのですね。彼らが作る試作品を仕立て直せと。よろしく頼むぞ、オルバー。いずれあの者を連れて里を訪れることになろう。陛下からのお言葉、英子として里へ伝えておきましょう。ガイス、オルバー長、王様にも挨拶しに行きましょう。若造めが、まだまだお前らには負けぬぞ。まだ私の中にこのような熱が残っておったとは。ブラガエテ、御前模擬試合から2ヶ月が過ぎた。シルエットナイトラボラトリはカルダトア男子をベースにしたカルディトーレを完成させ、量産体制に入っていた。一方の銀王騎士団はセンドログを一人乗りに回収したセンドリンブルを開発。だからね、その戦力を増強しつつあった。そしてこうガッと体を戻せばいけるわ。ごめん、全然わからない。ああ、じいちゃん、親父、待たせたな。騎士団の連中に稽古つけてやってたらついつい熱くなっちまったよ。しばらく留守にしてる間に連中ずいぶんなまっちまったんじゃねえか。しかしいい機体だよな、カルディトーレは。やっぱ新型ってやつは男の。エムリス、黙ってここに座れ。そのような粗雑な物言い、クシェペルカで習ったのか。まったく、マルティナは何をやっておったのか。まあよい、今回お前たちを呼んだのは他でもない。わしがこの国の王位を継いでより36年の月日が流れた。そろそろ頃合いであろう。リオタムスに国王の座を譲る。
西方暦1280年、獅子王アンブロシウスは王位を退き、新王リオタムスが即位した。同じ年、ライヒアラ学園では、本当にいろいろありましたが、何の無事に中等部を卒業できましたね。あれだけ好き放題やってたのにな。そもそもろくに授業も受けてなかったけどね。本当はもう出てけって感じかもね。ライヒアラ基礎士学園、これまでお世話になりました。エルネスティたちの卒業に伴い、銀翼騎士団は新たに建造されたオルベシウストリデへと拠点を移した。それからほどなくして、カンカネに呼び出し来たな、エルネスティ。改めて見ると本当に小さいな。ええ、まあお目にかかれて光栄です、エムリス殿下。殿下はクシペルカ王国に留学されていると聞き及んでおりましたが。親父が位を継ぐからには俺も国元に戻らないとな。さて、エルネスティよ、お主に頼みがある。一つわしのためにシルエットナイトを作ってくれぬか。それは構いませんが、戦王陛下はすでにレイデス・オルビーラという素晴らしい機体をお持ちのはずでは。あれはあくまで国王機、位を譲ったと同時にリオタムスのものとなったのだ。陰キャな身とはいえ何もないでは退屈しのぎもできん。そこでせっかくならばお主にこしらえてもらおうと思っての。だったらついでに俺のも作ってくれよ。二つ用意できるか。問題ございません。それでどのような機体をご所望でしょう。そうだな、まずは何と言っても重要なのはパワー。はい、マスミです。に聞けた。お見事です、二人とも。エルネスティ・エチェバルリア。シルエットナイト4機に対し、ラボ側はカルダトア男子6機が対戦することとなった。定石通り騎馬1に対して歩兵3と判断されたわけだね。それは人間の場合だろう。しかも向こうはテレスターレの改良型、どうも分が悪く思えるな。ラボがテレスターレをどんな風に改良したのか楽しみですね。そうだ、後で乗せてもらいましょう。あ、君はいつも久しぶりの国元で祭りが始まろうというのだ。見逃す手はないだろう。買えばいいんだ。やっぱりお戻りください、殿下。久しぶりの国元で祭りが始まり、フレメビーラはすごいもんを作ったな。殿下、このようなところは危のうございます。お戻りください、殿下。久しぶりの国元で行くよ。まず機動力を生かす。釣りに過ぎる。いかなる原石も原石も。どうやって。マズミです。2機撃破。何と言ったか。確かエルネスティ・エチェバルリ。確か。負けたのは機体のせいではありません。私の未熟さゆえです。謙虚なのもいいが、騎士の称賛は素直に受け取っておくものだ。ありがとうございます。やれやれ、引き分けか。まだまだ課題が山積みです。2機撃破。お見事です、2人とも。エルネスティ・エチェバルリア。誰さあ、ラボのライトスーツ。あのジンバ型はどうやって動かしている。4本足の連携はあんな巨体がなぜ動く。どんな秘密を隠してる。教えろ。よくも聞いてくれました。センドルフィーはエーテルリアクション2機搭載してまして。2
撃？なんと確かにそれならば、あの青い機体の爆発的な軌道のからくりはなんだ。白い機体から射出された金属の塊は、トイボックスの高機動の機構はマギウスジェットスラスターと申しまして、ライトニングフレールについてはベースとなった機構を備えるシルエットギアをラボにお送りします。おお、それはありがたい。うわぁ、すっげー盛り上がってね。あちらさんも団長と同行した。無類のシルエットを持ち続けている。陛下の目論見通りになったようですね。エルネスティの作るものは革新的ではあるが、荒削りに過ぎる。いかなる原石も磨かねばその進化を発揮できぬからな。その研磨役を我々ラボにお望みなのですね。彼らが作る試作機を仕立て直せと。よろしく頼むぞ、オルバー。いずれあの者を連れて里を訪れることになろう。陛下からのお言葉、英子として里へ伝えておきましょう。カイトロ王朝、王様にこの挨拶しに行きましょう。若造めが、まだまだお前らには負けぬぞ。まだ私の中にこのような熱が残っておったとはな。御前模擬試合から2ヶ月が過ぎた。シルエットナイトラボラトリはカルダトアダーシをベースにしたカルディトーレを完成させ、量産体制に入っていた。一方の銀王騎士団はセンドログを一人乗りに回収したセンドリンブルを開発だから、ね、その戦力を増強しつつあった。体を固めてガッとして、こうガッと体を戻せばいけるわ。白い機体から射出された金属の塊は、トイボックスの高機動の機構はマギウスジェットスラスターと申しまして、ライトニングフレールについてはベースとなった機構を備えるシルエットギアをラボにお送りします。おお、それはありがたい。それにしても、うわ、すっげー盛り上がってんよ。あちらさんも団長と踊るってわけか。無類のシルエットナイト好きっていうね。どうやら陛下の目論見通りになったようですね。エルネスティの作るものは革新的ではあるが、荒削りに過ぎる。いかなる原石も磨かねばその進化を発揮できぬからな。その研磨役を我々ラボにお望みなのですね。彼らが作る試作機を仕立て直せと。よろしく頼むぞ、オルバー。いずれあの者を連れて里を訪れることになろう。陛下からのお言葉、そして里へ伝えておきましょう。カイトロ王朝、王様にこの挨拶しに行きましょう。ふん、若造めが、まだまだお前らには負けぬぞ。まだ私の中にこのような熱が残っておったとはな。御前模擬試合から2ヶ月が過ぎた。シルエットナイトラボラトリはカルダトア男子をベースにしたカルディトーレを完成させ、量産体制に入っていた。一方の銀王騎士団はセンドログを一人乗りに回収したセンドリンブルを開発だから、ね、その戦力を増強しつつあった。そしてこうガッと体を動けばいけるわ。ごめん、全然わからない。마을로돌아가야겠어아じいちゃん、おやじ、待たせたな。騎士団の連中に稽古つけてやってたらついつい熱くなっちまったよな。しばらく留守にしてる間に連中ずいぶんなまっちまったんじゃねえか。しかしいい機体だよな、カルディトーレは。やっぱ新型ってやつは男です。エムリス、黙ってここに座れ。そのような粗雑な物言い、クシェペルカで習ったのか。まったく、マルティナは何をやっておったの。
まあよい。今回お前たちを呼んだのは他でもない。わしがこの国の王位を継いでより36年の月日が流れた。そろそろ頃合いであろう。リオタムスに国王の座を譲る。じいちゃん。西方暦1280年、獅子王アンブロシウスは王位を退き、新王リオタムスが即位した。同じ年、ライヒアラ学園では本当にいろいろありましたが、無事に中等部を卒業できましたね。あれだけ好き放題やってたのにな。そもそもろくに授業も受けてなかったけどね。本当はもう出てけって感じかもね。ライヒアラ寄贈士学園、これまでお世話になりました。エルネスティたちの卒業に伴い、銀翼騎士団は新たに建造されたオルベシウストリデへと拠点を移した。それからほどなくして、に呼び出しと感じたね。来たな、エルネスティ。改めて見ると本当に小さいな。ええ、まあお目にかかれて光栄です、エムリス殿下。でも、クシペルカ王国に留学されていると聞き及ぶ。親父が船を継ぐからには近々来るよ。俺も国全力に向きたい。さて、わしのためにシルエットナイトを作ってくれるか。これは困りませんよ。レイデスオルビーラという素晴らしい機体をお持ちのはずでは。あれはあくまで国王機。カンカネに呼び出し。来たな、エルネス。改めて見ると本当に小さいな。ええ、まあお目にかかれて光栄です、エムリス殿下。殿下はクシペルカ王国に留学されていると聞き及んでおりましたが。親父が位を継ぐからには俺も国元に戻らないとな。さて、エルネスティ、お主に頼みがある。一つわしのためにシルエットナイトを作ってくれるか。それは構いませんが、天皇陛下はレイルソールビーラという素晴らしい機体をお目にかかっては。あれはあくまで国王機。位を譲ったと同時にリオタムスのものとなったのだ。陰キャな身とはいえ何もないでは退屈しのぎもできん。進みそれでせっかくならお主にこしらえてもらおうと思っての。だったらついでに俺のも作ってくれよ。え二つ用意できるか。問題ございません。それでどのような機体をご所望でしょう。そうだな、まずは何といっても重要なのはパワーだ。はい。そしてパワー。はい。さらにパワーだ。はあ、脳筋。外見の衣装に関してご希望はありますか。じいちゃんみたいに獅子を名乗れるようなすごく強そうなのを頼む。ということでよろしいですか。お主に任せる。両方軽いとおらぬために好きにしてよい。受けたまわりました。戦王陛下と殿下にふさわしき機体をご用意しましょう。うわぁ、エル君楽しそう。オルベシウストリデに戻ったエルたちは早速アンブロシウス・エムリスのためのシルエットナイト製作に取り掛かった。そして季節は巡り、アンブロシウスとエムリスの専用機は完成した。いかがでしょう。ゴルノリニオとスーパーヒーラーと申します。同じ付け通り両機とも力に秀でているのはもちろんですが、さらに守りにおいても重視したこしらえとなっております。お二人ともグレメビーラーにとって大事な恩義でありますので。いいじゃねえか、気に入ったぜ。ん、金の獅子と銀の虎とな。よし、じゃあそれでは俺がおいおい、チートばかし年を考えてくれよ。こんなに派手な機体は似合わないぜ。お主こそ獅子と嘘吹くにはまだまだ未熟。中身が羊とあっては王族の恥というもの。じいちゃん、一つ手合わせしようぜ。クシェペルカでの修行の成果を見せてやるぜ。実力でもぎ取るつもりか。よかろう、格の差を思い知らせてくれるわ。やっぱ脳筋。
言っとくが、手軽しねえぜ。異様な森に我が雰囲気、とくと味わっていけ。それだと殿下が死んじゃう感じですけど。うんうん、行くぜ。若い頃はどれだけすごかったんだろう。おそらくナイトランナーとしても超一流だったのではないでしょうか。エムリス殿下は戦王陛下の若かりし頃に瓜二つだとか。今のご様子からは想像もつきません。戦王陛下は将であられた時も兵に混じって槍を使い自ら先陣を切っておられた。ある時我らの部隊がおびただしい数の魔獣に襲われた。殿下、私が結露を開きます。せめて殿下だけでも。何を言うか。どこを向いても敵の正面、ナイトランナーの血がたぎるというものだ。そして事実、あのお方は部隊の誰一人欠くことなく包囲網を突破なされたのだ。立場は人を変えるというが。내가 강자성